人じゃないので、なんかすごい新鮮で、はい、こんばんは。前髪が珍しい感じ、そう、ぺちゃんこになってしまって、はい、ぺちゃんこになっております。なりしゃべももうすぐ収録かな。お、多分あれされたのかな、告知的な。そう、なりしゃべの収録にまだ行ってませんので、ぜひまだ行ってませんので、ぜひお便りをお待ちしております。どしどし、はい、よろしくお願いします。だから今日めっちゃ朝雨降るんかなと思ってたけど、降らずに、ちょっとメッセージありがとうございます。びっくりした、ありがとうございます。そう、何の話しとったっけ。あ、そうそうそう、台風が多分あれかな、ね、奥にずれてしまうというか後にずれてしまった。だから30、31が危ないのかな、この東海地方は。そう、週末がやばいと。多分29の公演は大丈夫そうですよね、今のところ大丈夫そう。ちょっと31日ね、 FC 岐阜の試合があるんですけど、そう、なんと浴衣なんですよ31浴衣なんですよ、悲しい。そう、もうそれてほしいんですけどね、日本から。まあ匂わせてはいたんですけど、ずっと浴衣なんですけど、まあなくなったら見れないので、皆さんぜひ台風を動画へ飛ばしていただいて、よろしくお願いいたします。ね、祈るしかないですね。まずまあ試合ができるかどうかなのでね、はい、そこもあるし、中止になる可能性もあるので。確かにミレタの卒業公演もあるから、そこがもう本当に悲しいね。もう意外と遅いんだね、進むの、台風って。今回の特別なんだ。確かにね、1日はプリもあるもんね。意外とその辺でイベントことが多いので影響が出るのはちょっと残念ですね。悲しいね。そう、こんばんは。九州だけどまだ晴れてるんだ。まあでも鹿児島の方がね、ちょっと危ないのかな、明日とかになったら。なんか結構欠航してるみたいな便が。画面の左は、あ、指です、ごめんなさい、めっちゃ指、ごめんなさい、ごめんね。大分は
雨降っている。場所によるのかな。こんばんは。そう、新幹線もチンしてたし、今日まあちょっとね、かぶらないことを祈るしかない、もう祈るしかないです。はい、そう、ちょっともう31位の応援隊行かないと、もうね、応援、そのなんていうの、スタジアムに行く機会がもう当分なくなるので、私はどうしても行きたい。あ、そう、ありがとう、教えてくれたコメントで。なんと FC 岐阜のグッズも出ます。見たかな皆さん、ユニフォームとマフラータオルかな。はい、ぜひゲットしてください、お願いします。そう、足じゃないんだ、よろしくお願いいたします。あともう先に言っちゃうと、多分ね 9月28日の予定が出てると思うんですけど、 FC 岐阜のちょっと私は参加できないので、私ちなみにいません、言っとくね、ファンの方に言っとくね、私は参加しないので皆さんお気をつけください。はい、まあでも他のメンバーが行くので、ぜひ応援しに行くよという方はぜひ応援しによろしくお願いいたします。そう、ちょっとどうしてもいけないことがあるんですどうしてもいけないことがあるので、まあぜひ皆さんよろしくお願いいたします。まあ今のところの予定ですけど、そう、まあ多分いないのがほぼ確定だと思うので、はい、何があるか分かりません、台風と一緒で何があるか分からないんですけども、ジャガルタには行きませんよ、ジャガルタには行かないんですけど、皆さん一応お気をつけくださいという、私は、はい、スタジオまではいないんですけど、多分別のメンバーが行きますのでよろしくお願いいたします。こんばんは。あと、あの周年グッズですね、湘南の衣装着た、明日の正午までですかね、販売が。皆さんお忘れなく、ぜひゲットしてください、よろしくお願いいたします。はい、みんな忘れてないですか、周年グッズぜひゲットしてください。お願いします。あと、まぶたのキラキラ何使ってますか。まぶたのキラキラはクリオかなのパレットの結構キラキラになるやつ使ってます。難しいよね、ちょっとメイクが崩れてるのでちょっとあれなんですけど、セルタンクしきました、ありがとうございます。ぜひ生誕くじよろしくお願いいたします。それで目が綺麗なのね。そうです、もうメイク道具のおかげです。はい、キラキラしてるのは、ありがとうございます。
リッターかわいい、ありがとうございます。おすすめのコスメあったらぜひ教えてくださいありがとう。こんばんは。ぜひ16周年のコンサートもありますので、はい、よろしくお願いします。10月の、はい、12、13、14でやってるのかな。こんばんは、よろしくお願いします。楽しみです。はい、こんばんは。当たります、皆さん、きっと。そうですね、 3days はね、何やるんだろう何やるんだろう。もう15周年のインパクトが強いね、あのエスケープが。私は最初の部分だけはまだちょっと踊れるぐらいかも。もう夢にまで出てきてたから、そう、本当にすごい、もう夢の中でエスケープずっと流れてて、そう、本当に毎日毎日、もうやっぱ一回だけだから、そう、絶対悔いを残さないようにと思って、そう、手のやつ、そうそう、本当にまだ YouTube で見れるので、まあ、なんだそれって方はぜひ調べてみてください本当にあれは何やるんだろうと思った、まさかの、そう、毎日毎日、そう、本当に毎日のラジオ体操みたいな感じでやってました。すごい、結構なんかファンの方のおーみたいな声もめっちゃ聞こえた印象がある。そう、よかったです。そう、本当になんかもうリハの時点で結構ね、もうスタッフさん大人に結構好評で、そう、すごいすごいみたいな感じで褒めていただいて、はあ、まあ、ちゃんと本番ね、そう、練習した成果がしっかり出せて、私的には多分一回も失敗してないと思う、大丈夫なはず、まあ、あの画面で私を見つけれるかな、みんな。ちなみにヒント、私一番前にいます。そう、一番前にいるから見えないし、前の人を、そう、だからタイミング一個でもミスったら終わりみたいな、そう、懐かしいです。まあ、16周年何をやるのかお楽しみにということで、はい、お、出ました、893です、ありがとうございます。皆さんありがとう、ありがとうございます。ということで締めに入りますけども、はい、ありがとうございます。積み木の時間はやるんかな、どうだろう皆さんね、本当に今日もありがとうございました。はい、まあ、いろいろ宣伝告知ばっかり載ったんですけど、見てくれてありがとうございます。まあ、もうすぐ900日なので、900日向けて、はい、またコツコツと頑張ります。明日も頑張りましょう。ということで、皆さんありがとうございました。おやすみ、バイバイ、ありがとう、おやすみなさい。